をテレビ見てていいなっていう方が来られたらお店行かせていただいてもいいですか？はい、もちろんです。お願いします。やっぱりこれしっかり風がですねたなびきますんで、はい。前の動画とよく似てます。そうですね。こんな感じでした。こんな感じでしたね。はい。